スロー電鉄のルールを説明します。栗社長、中竹社長、マリモ社長が日本列島をモチーフにしたスゴロクに挑戦。誰かがゴール根室に到着すると、賞金をかけた夢ボックスの抽選を行います。夢ボックスにはそれぞれの社長そしてスタッフに対応した4色の玉があります。その中から1つの玉を抽選、選ばれた玉に対応したプレイヤーが50万円をゲット。なお最初にゴールしたプレイヤーは他のプレイヤーの玉を自分の色に変えることができます。そのためいかに早く根室に着くかが50万円獲得の鍵になるのです。自分の玉は1日の実践をプラスで終えられたら増やせますよ。それではレッツゴロク。パスローだ。早い。いやー、素晴らしいね、パスロー伝説。前回見てない人なんだろうと思って、ね、いきなり笑い出して、いきなりチャンネル変えられちゃうかもしれない。いや皆さんに、見てない方に説明しますと、はい、笑う角に福来たると、はい、中竹さんがおっしゃった通り、笑ってると当たると、いうことでスマイル打法開発しました。開発しましてね、はい、私もそれを習って、当たって中田さんも当たって、やっぱね、どんよりしてちゃいけないんすよ。そう、マリモさんどんよりしちゃダメよ。うちばっか言ってる。でも今天井向かってる最中だから、今はどんよりしてていい。下手に笑っちゃダメ。下手に笑っちゃダメ。セーブしといて。そうですね、最高の笑顔で天井向かいたいと思います。行きましょうよ、はい、でみんなで、まあそれはもちろん、でもまあ敵は敵ですからね、言っても。そうなんみんなで、いやそれもちろんみんなで勝利して、ハマると一体感が出るのは何なんすかね。何なんだろうね。いやまだね、さすがにちょっと ね、かわいそうになったけど。いや据え置きを見た時はちょっとかわいそうでしたね。全然いい台だったらいいけどね。全然の台だって、ね。そうですね。まあまあ、だから差し申し上げます。はい。まあ、ざっと説明しますと、私が最初ね、1号車の時にミッションクリアしまして、今は3桁のせい。アタッチメントで200以上、普通に GG 中だと100以上を目指してます、はい、お二人は確定役をまだ引けてないシリーズで、ミッション以前の問題と今戦っております。そうですね、はい、いやでもそろそろ引けると思いますよ僕。言ってもまあね、だゲーム数的な話で言うとですね、はい、そろそろ引いていいはず、でももうやっぱ引かないと。あとパチスロ動画としてね、形にしたい。それも毎回言ってるんですよ、この番組毎回、もうそろそろいい加減、そうそう、ね、4回目ですから、そう考え直した方がいいかもね。パチスロ番組とは何ぞやっていうことですからね、本当そうですね、なんかいい方法ないかな。今ですか、今このオープニングで考えた。まあでも、楽しくやりましょう今日も。はい、そうっすね。3号車ね、はい、バーッと派手な動画撮って楽しくみんなに笑顔をお届けしましょうよ。はい、じゃあ中竹さんお願いします。笑う角には福来たるということで、今回も出発進行。本日の収録ホールはガーデン西浦和店。西浦和駅から徒歩4分、広々とした店内には最新機種をはじめ人気機種が800台。ご来店お待ちしております。さあ、3号車も2号車と同じ凱旋です。まあ当たり前ですけれども、今ね、大当たりなし朝一から1215ゲーム回してまして、で前日がおそらく40ぐらいで終わってるはずなので、だ今1250ぐらいかな、回ってるところですね、前回の AT から。なのであと250ゲームぐらい、ここからあと1万円ちょっと、今7万6000円目を使ってるとこだから、1万円、8万7000円くらいじゃないかな、9万円にちょっとかけるぐらいで到達すると思います。これで天井前で当たったらマジで絶望だな、さすがに。さすがに絶望ですよ。よし、さあ3桁乗せ、全然やれる気がします。ジャッジメントは200以上、やれるやれる。このループストップがね、
あとはどこまで続いてくれるかっていうところもありますし、まあジャッジメントも引いたのでもう一発最低でも欲しいですよね。笑っとけ笑っとけ。あー三連うん。あー三号車ぶっ放しやんぜ。そろそろ行きます。行くぞー。ドーン。とりあえず何かしら当たっとけー。あれ結構高めなとこにいますね。あ、これでとどめ刺したい。右上がり、もっと高めなとこにいたんでね、今ので。なんとかなってほしい。3連続で来ても平気で浸かるからね。頼んま、ありがとう。55ゲーム上げて当てました。普通に笑いが止まらなくなる展開がやってくるから。よしよしよし、20ってだけでも嬉しいです。また週かバカ野郎。リプレイばっかりだよ。ここで火を吹かせたい。お、続いたよ、続いた。もっと続くんじゃないのこれ。俺は来た来たよ。まあまあだな。終わんで、スーパードッグだこれ。なんでここで終わるかな。犬の百刀番じゃ。犬のマリさんじゃ。またオキアノスか。でもいい。いやちょっとマジで頑張ろう。頑張ろう。ゆっくり頑張ろう。はい、いや、まあ、まあ上出来ですよ。1181枚で、まだループがある可能性がね残ってるので、全然いると思う。俺はいてほしい。なんならもう V で揃ってほしい。ワンサがいますよ的な、こういうところでしかハーデスの V 揃いはなかなかお目にかかれないんだよね。これ煽ってたら、あ、いる。これいます。ループです。このゲーム数で煽るってのはもう間違いない、経験上。はい、いやまあジャッジメントも当たってるのでね、その 50% なのかもしれないですけど、もしかしたら最初のループが70とか80とかその辺選ばれていたら、これは大きな起点となりそうです。さあジャッジメント200でいいな。こうなったらペルかハーデス、そろそろ出てきてもいいぞ。ああとりあえず火つかないと話にならない。おし、
ある。あーらきた。ちょっといや、あんまやりすぎると、はい、デキン食らうからスマイルタフ禁止になっちゃうから。これそんな危ないとされてるんですか。ちょっと使いすぎ注意。なるべく隠れてやります。俺ちょっと希望が湧いてきました。いやもっと笑えばもっといく。いやこれマジで効果ありますよ。2号車の時の分も全カットで。そうですね、これやばいんでちょっと真似されっと。そうですね。でも全国のホールのお客さんが笑うっていいことですよ。いいことですよ。そうですよ。ああ、ええ、よかった。ありがとうございます。みんなで勝とう。さあクリアしましたね。クリアですよ。しかも最高の形で。やっぱバイブなってたのかな。なってたね多分。もう分かんなかったけど、いやよかった。じゃあ行きましょう。いやー気持ちいい。はいはい、ミッションクリアでございます。あとはもうどんだけ増やすか。で、あとでまたサイコロ振れるので、次なるミッションに私は挑みます。僕ね、天井の手前で、その目の前直前で例えばキナナが2連したとか、リプレイが2連したとか3連したとかで、なんか変速するとかできないんですよ。逃げじゃないですか、それって。逃げ、ゴッドからの逃げ。それができないんですよ。もうそこはなるようになるというか、運命を受け入れた上でやっていきたいと思っている次第でございます。なんかね、やった方がいいような気もするんですよ。あと数十ゲームで天井とかいう時にね、なかなか連チャンしちゃったら。でもできないんだな。なんかね、誠実に向き合いたいんです。ゴッドシリーズと。他の騎士だったらやっちゃうかもしれない。え？長い、まずい、長い、まずい。これはまずい。これはまずい。1410ゲーム。笑ってられないぞこれは。もう変速しても無駄だから。いやー、揃えばクリア、ミッションクリア。でも揃うと猛烈に悔しい。いやーどうしよう。ライバル2人呼ぼうかな。もしかして笑いました？いや笑ってない、笑ってないよ。ちなみに俺は笑ってない。ちなみにですよ、先言っときますけど、今僕プラス300、プラス300出しました。マジで？え、はい、スマイル大砲？はい。天井じゃねえじゃねえかよ。いやでも普通に当たること考えたらいい方ではありますよ。いやもうそう思わなきゃダメですよ。計算ミスでもう前兆に入ってて確定役、はい、最高じゃん。計算しちゃったんですけど結構ちゃんと。いや外れますよそこそこ。3じゃなくて1とか、ね、V とかね、 V サイン1とかね。いきまーす。外れますって。わ外れます。外れる、外れる。俺的期待度32%外れる。あぶねー。やったー、やったじゃん。笑っちゃダメだよ、笑っちゃダメだよ。まだダメだよ、まだダメだよ。
いや、良かったっすね。怖かったいいんだか悪いんだかね、でもね天井行ったってミッションクリアできねえんだぞまあ、そうですけどさすがに天井行きたいですよ、これは。まあね。盛り上げてくれますね。ええ、凱旋が幕光った。おいおいおい、マジかよ一段去ってまた一段。これで当たったらマジで破壊したい、破壊レベルですね、これはね。うお、もういいよ。うわー、うわー、あー、危ねー、はー、あー35ゲーム出るかな、救済措置出るかな。俺2回ペナやったじゃないですか、2回ペナったじゃないですか。あの分でいかないとかいう可能性もあるよね、これ。笑えない。スマイル打法は私にはできません。まあ、まずはちょっと確約引かねえことには脱出できねえからな。店員さんにバレないようにこそこそ笑おうな。あー、いいね、モード高めだね。すぐ当たっちゃうんじゃないの。あー、バカ野郎、ああもうだからこの野郎引いたよ。怒りのゴッド、え、引いたよ。天井は何、天井、天井10ゲームぐらい前で当たったよ。なんだって、でもちょっとで行きましょう。やったじゃん。いやいや、よかった。とりあえずこれおめでとうですよ。ようやく、ようやくスマイルが出る。ふざけんなよ2人ともよ。俺だけじゃねえか、引けてスマイル打法、スマイル打法、おい、発案者が置いてかれてますよ。大体ね、大体ね、あの 2番手からが発展させるんですよ。そうですね、そうですね、やりました。いや、でもおめでとうございます。これは、はい、ようやくちょっと追いついた、ちょっと追いついた。おじさん、浅草寺じゃないよ、浅草寺じゃない、早く回しない。おじさん、やりましたよ皆さん。笑顔、笑顔なんかなくたって弾けんだよ。これから笑顔になるよ俺は。
いやー、ムカつくわ。嬉しいけどムカつくわ。はあ、長かったな、超長かった。じゃあ2人サイコロ振るの？俺一人で指くわえて見てるだけ？やだよそんなの。やったー。カメラがちょっとあの厚むいてた隙に引いちゃったよ。ダメダメ。じゃあ人様の大打ち行きますよ。ここで間違ってる確定薬引いたらどうなるの？ダメ。行くぞ行くぞ。いいか。ほら、えい、おお揃った。なんでだよ。俺の引きを返せ。ほんと自分の代やってもね、ほんと100か200なのにさ、人様の代で400、まあ喜んでいただけたのはいいんだけどさ、複雑よね。ほら来てんじゃないの？いいことしたから。ちょっと引きがみなぎってきたんじゃないの？カモン！ここ！バカ野郎！ああ、まあ人様に喜んでいただくのが私どもの商売でございます。ありがとうございます。一番上だ。ああ、ハレルヤがあるかもしれない。ボタンフリーズのハレルヤってあるのかな。ああ、ゴッドインゴッドがあるかもしれないぞ。止めますよ。いいですか？準備はいいですか？止めますよ。よっしゃー、向いてきた。風が吹いてきております。だいぶよかったですね。3号車は何ですか？グリーン車ですか？グリーン車でしたね。完全に特別仕様。もういや、やりましたよ。まあ、僕はもうとりあえずミッションクリア、300乗せ、素晴らしい、ね、中崎さんに見届けてもらってよかったです。で、まあ、何よりですよ。何よりです。何より、天井直前で蹴られた時はどうなることかと思いましたけど、すごいですね。その後すぐですよね。ゴッド引いて、今赤棚も引いてますから。ゴッドは本当1ゲーム先がパラダイスですねいや素晴らしい素晴らしい。いやよかった。おじさんは大打ちしてましたね。俺大打ちして大打ち400乗せてました。400半年ぶりです人様の代でちょっとやりましたね。はい、リハビリしてきました。じゃあこれで自分はまだクリアをしてないですもんね。中竹さんは私だけしてないんです。ですよね。
笑ってる場合笑ってる場合なの。いきます。マリモさん沖縄からの出発。そう、まあこれ多く進んだ方が得ですから。お、うまいわ、うまいわ。5。鹿児島本線経由だと、はい、福岡ですよ。福岡僕が泊まったとこ。ダメダメダメ。ゲームズ乗せんとこ行けますよ。それあの打ってる騎士が打ってる騎士なんでダメです。そうか、セットするんですもんね。なんでじゃあ右から行ったら本拠地行く。山口県行って。おお、第二のふるさと山口。第二の行きましたね。縁がありますね、やっぱり山リモみたいな。やば。おお、いや、おーってことじゃない。おーってことじゃないですよ。で、山口のミッションを。そうですね、はい、はい。100ゲーム間チャンス役を引かない。ほう。外戦って言ったら、まあ、スタートから考えたらワンセット何にも中段リプレイも右上がりきらないも何も引かなければクリア。ありますけどね、たまに。私の場合でもむずいっすよ。まあ意外にね、右上がりが右上がりきらないが結構引きますからね。結構引きますからね。僕が今福岡なんでここを大きく進みたいですね。いきます。安っ。おーおーおお、まあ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 、まあ、普通3ですね。新はね、鳥取、鳥取か、はい、鳥取か高知。高知、どっちも一緒だ。マスは島根だね。松江って書いてある。でもここで開けてくれるとそっちに行くべきかどうかが分かるから、ね、我々のためには。じゃあ俺そうです、ね、後から行く方が有利なんだ。有利じゃん。そう、まあ、有利はそうかもしれないですね。あ、作戦通り。嘘つけ。本当引きたかったじゃん。すげえ引きたかったじゃん。転がしたい。俺も早く本土から出てえよ。まだ沖縄でバカンスしてますもんね。僕高知、高知行きます。高知、はい、四国の方回りますわ。81.92以下の確率のフラグ、フラグを引くと。これは大きく出ましたな。じゃああれだとこれゴッド、ハーデス、全回転、全回転あたり、うん、まあでもどの機種行ってもあるはありますよね。今だったらそうですね、レアなのはね。なかなかむずいですけど、はい、これた大変な旅っぽいですね。これ今回結構ねリニューアルして難易度上がりましたね、まあ、ちょっと待っててもらわないと俺も。まあ、いや絶対足踏みするんで、はい、絶対どっかでこんなのまた来ますよ。完全にしますよ。だからもう頑張りましょう。あとプラスにすることです。そうですそうです、ね、はい、大事。じゃあとりあえず、はい、4号車へ向けて頑張りましょう、はい、4号車です。次はね、中竹さんお願いします、はい、さあじゃあ2人が、ね、はい、新たなミッションクリアできるのか、はい、そして、私が、最初のミッションクリアできるのか、こうお楽しみということで、4号車次回もご覧ください。やめろとは言わへんけどな、お前こと付き合っていかれへんか。彼を救ったのは踏み出す一歩の勇気。 YouTube にて全編公開中、サイトセブン TV。の新ルールを説明します。栗社長、中竹社長、マリモ社長が日本列島をモチーフにしたスゴロクに挑戦。誰かがゴール根室に到着すると賞金をかけた夢ボックスの抽選を行います。夢ボックスにはそれぞれの社長そしてスタッフに対応した4色の玉があります。その中から1つの玉を抽選、選ばれた玉に対応したプレイヤーが50万円をゲット。なお最初にゴールしたプレイヤーは他のプレイヤーの球を自分の色に変えることができます。そのため
いかに早く根室に着くかが50万円獲得の鍵になるのです。自分の球は1日の実践をプラスで終えられたら増やせますよ。それではレッツゴロくん、バスの伝説よいしょ。さあ本日2号車、はい、ということで、はい、まあ、西浦はガーデン西浦さんで、実践させてもらっておりますけど、はい、まあ、前回はね確定役を引けというミッションがありまして、うん、はい、まあ、ゴッドハーデスを、未開催ハーデスをね3人で打ってますね。2人は散々な、いやいやいや、まだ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 ですよ。まだまだ曲がりまさん声出てますよね、うん、さんざんって感じざんざんさんさんもさんとさぐらいでまだ分かりにくいなー。いかで確定役引けて、僕は紫なら引いて、うん、この後この2号車で消化するんで、はい、で次のミッションが3桁以上もしくはジャッジメントで200以上なんで、うん、だってもう一気にクリアしちゃう可能性があるでしょ。ケルが出てきたらもう4分の1引いちゃえば可能性がグッと上がります。やばいなこれで引かれたら、まあ、クリだからね、クリアしやすいよねなんか1位しかダメじゃない。貴重なのはパチスロだけでくれる何なんですかさっきから。俺ビタ押しうまいんだけどなビタ押しそうね、ビタ押しのミッションとか来たらそうっす ね中田さんサザンアイズとかね出たらね、そうっすね自信なくさないでくださいよでもあれですよ、これ今回大幅リニューアルして、はい、日本列島を突き進むわけですけど、はい、確定役行かなかったら2人ずっと那覇ですからね。そう、ずっとね、あったかいところで那覇に骨うずめますかいやーちょっと見たいな、はい、で次僕が4マス進んで福岡にいるんで、次また4マス行って福岡来たら同じミッションですから、そこはもうそのミッションになったんで、はい、変わらないわけですね、はい、そういう感じでどんどん進んでいくので、でもどっちか今日進まないとそうマジですよ。だってさらにさ、このミッションもういきなり今のジャッジメントから、はい、クリアしちゃうかもしれないんだよ、はい、さらに先行かれちゃうんだよ。それさっきその話しましたよ、はい、さっき同じことを今2回言ったんですよびっくりした今、はい、みんな今何かと思いました今同じ説明を2回してきて一応優しさですよね。それ聞いてなかった聞いてなかった方がいる。そうですね、始まって早々トイレ行っちゃった人いるかもしれない。そう何だろうね、何ですかねこの番組の時トロトロしてるんですよねいつも以上にもうお金と一緒にいろんなものが溶けていく。なるほどね、まあ、頑張りましょうか。とりあえずもう2人確定役、はい、まりました。僕は3桁以上で目指していきますんで、はい、本日もじゃあ中田さん、さあそれでは西浦編2号車、はい、出発進行。本日の収録ホールはガーデン西浦和店。西浦和駅から徒歩4分、広々とした店内には最新機種をはじめ人気機種が800台、ご来店お待ちしております。よいしょ、じゃあ行きますか。今回これでね、まあ、通常時ですから、まあ、ペルーが出てくる可能性は低いですけど、出てきたら一気にクリアまで持っていける可能性があります。行きましょう。運命の4分の1でしょ。フラッシュバックはない。だよな。でもまあ200蹴るでも200いきゃいい。なかなかいかないけどね。まあでもレア役引いて200以上っていう。まあ、まあこんなもんっすわ。まあまあまあいいです、クリアしただけ。3桁頑張りましょう。とりあえず3桁っていうか、このミッションに関しては特にそうだけど、 GG に入れなきゃ話にならないですからね。うん、しょうがない。288枚ですね。もうパス頑張りましょう。さあ2号車スタートでございます。1号車で打ってた凱旋と同じのですね。で振り返りますと、まあ、この台ではまだ全然当たってないというか、まあ、150ゲームも回してないぐらいで、前日がおそらく500ゲームぐらいは回してるのかなというね、データを見る限り。
ちゃんと計算してないんですけど。あら、これ1個抜かしてたな。これまずい。前日この台も3、40ゲームしか回してないまずいな。セットエンコしなかったら実にまずいぞこの台。ゴッド行くかな。ゴッドがいい。ゴッドがで1回サイコロ振って福岡行けば、4か5出れば福岡だね、サイコロで。そしたら福岡のミッション、ゴッド行きゃクリアできそうじゃん。それが一番の特急券だね。分かった。ちょっとこれ渋い顔してっからいけねえんだよ。日本では昔から言われてんだろ、笑う角には福来たるってな。だ、笑うよ、笑う赤だ、赤だよ笑う角には福来たるだほう。行くぞあ、テンパったよ。ドーン、残念、まだあと4ゲームある。よっしゃ、1、あと3ゲーム大丈夫おら来たドーン。普通だな、でも当たるだろう。当たるさ、当たらないわけがない。ほら来た、行くぞ。さあどうなったかな、行くぞ。笑う角には福来たるだほう。どうだ、来た、笑い始めた途端ですよこれ。これで行こう今日は。よし、ありがとうございますここでまさかのおっさんとか出てくれば、ほらあるよおっさん、あるよ。ババアでもいいよ、ババアでも。ほらほらほら、ああ、行くぞ。ああ、よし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 、ああ、よしよし、よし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 、何がよしだ、10ゲームで。50だってよ、50でもミッションクリアにしね。で俺まだあれだもんな、確定役、確定役だ。そうだよ、でっけえ上乗せはクリちゃんだ、クリ社長のミッションだ、忘れてた。確定役引かないと。まあ50ゲーム内ではあのコイン増やしつつ、確定役抽選毎ゲーム受けられますんでね。引けるっしょ、引けるはずさ。はい、いいところ何にもなかったね。チャンス策も引けないしさ、獲得枚数こんなんだしさ。でも俺笑っていくよ、笑っていく。なんだよこれ。ひでえなおい。せめて高いモードに行ってて、ダッチ。ああ来てるで、カモン、
かった、飲まれる寸前、残り13枚、77ゲーム。中竹さん見てたら何してんの。いや、中竹さん見てたらおっしゃったんですよ、罠にかかったな罠だったんすね。それあのペナルティ中に確定薬引いたら無効だから。あ、俺確定薬のミッションクリアしてんすよそうだった、陽気だなおじさん、当たったんすよね陽気だな今日も、よかったです。よしよしよし、よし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 、あーでも今は3桁乗せても意味ねえんだよな。でもいいや、乗せとこ。平均超えたやったー、またオケアノスかー。よし、大丈夫な気がするけど、もうコインがどれ箱にないもん。200枚ぐらいか。さあこれ当たるでしょ、多分これ当たると思いますよ。やりかな、いや、あ、当たります。はい、はい、あ、最後にしかもフェイク引いてた。478ゲームですね、多分中断期ならですかね、あそこで。よし、じゃ厳しいか、いやでもいける。200どころかね、最低枚数じゃん。ああ、もうもうだ、なんでここで引くかね、ちょっと遅い。いる可能性ありますよ、ね、よっしゃー、あれ斜め引いてる、ループなのかな。22ゲームチャンスには引いたけど、まあでも何にせよ5とかもあんのかな。まだ一回ハーデステージがねスタートしてますから、それで AT、助かった。お願い、せめてせめて2セットだけはしててほしい。1でいいから、設定1でいいから2セットだけはしててください。やだ末置き、やだやだよ末置きは、やだ
はあ、据え置きなんか、はあ、やだ、そくらい。据え置きは禁止っていう法律作ってほしいわ。絶対リセットしなきゃダメっていう。さあ、1000ゲームでございますよ。あー怖い。忙しくなってほしい。慌ただしくなってほしい。あ、ほら出目が、いい出目が出始めてる。いい出目が出始めてるよ。あるんじゃないこれ。1000ゲーム、1000ゲーム天井。ほら赤くなってきたもん。赤とかゼロとか出始めてるもん。ほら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 、来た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 。がぜんやる気が出てきた。これは来てるだろう。だって俺別に何も引いてねえもん、チャンス役。ほら7とか V とか世話しないよ。ほら、超える、超えちゃう。あー超える。これリセットされてない。だよ。あるかよそんなこと。あー地獄でございます。やったじゃん、積もったじゃん。積もった。うせえな、あっち行けよ。積もったよ。積もってないよ。しごろ、しごろ。顔テカテカさせて何言ってんすか。じゃあいいこと教えてやるよ。俺もね、ずっとどんよりした顔で打ってたんだよ。さ、何にも引けないわけですよ。で、ちょっとね、気分を変えよう。笑うことには服着てる。笑いながら打ったらすぐ当たったんだよ。こんな時こそ笑おうじゃないか。もうすぐ7万円です。笑えます？まだ1時ですよ。まあ、しごろの一パーでしょ。1000オーバー、1500天井。一パーが選ばれて、なおかつしごろなのに1000以上はまんなきゃいけないってことを考えると、仕頃で1000以上ハマる、リセットでハマるっていう割合相当低いんでね、もう強気でしょ。前日何ゲームでやめたか分かんないんで、ドキドキタイムですよこれから。で、多分まあユニメもやってると思うんで、救済発動の表示が出るか出ないか。俺は昨日それで出なかった。1350ぐらいで当たってて、救済発動が出なかった。おお前はもう当たっている。持ちこたえろ、あと6枚で。リプレイ、リプレイ揃え。おお、買い足しちゃうことになるぞこれ。買い足すだ。193ゲーム。おお、よしよしよし。ケルベロス三つ子。まあ犬の世界では三つ子とか普通なことなんでね。よっしゃ。でもナビ出ちゃってんじゃん。普通のリプレイで50だって。ここで薄いのいらないっしょ。メイン基盤の方で薄いの引かしてください。終わるゲームでこれやだ。やった、ピルピル言いました。久しぶり。
たまには違うステージでお願いします。お前はバカの一つ覚えか。いや笑ってこ笑ってこ、また起きやますか。はい、406枚ですね。まあでも、投資が799枚、うん、戦えてる、戦えてます。あとはどこでねドカンとやれるかなんですけど、まだいるかこれ、どうだ、まだいたらこれ継続率が高いループ選ばれてたらすげえでかいんですけどね。ここである、ある、よし、これループいってる、ループもらってる。しかもこれ50杯以上ありそうだもんな。24ゲームそろそろいいんじゃないかな。引け引け、今俺中押したんだけどよ。びっくりした。中ボタン落ちました。すげえ声出た。あ、すいません、ペナルティーですよね。お騒がせしました。びっくりしましたよ。だってムカつかない、俺中押したんだよ、なのに止まんねえでこれだもん。しょうがないです、笑ってましょう。笑った当たる。やっちゃった、やっちゃったよ。15枚損した。あ、もったいねえ。やっちゃったよ。ああ、基準並みにも従えなくなっちゃったか俺。これバカの番組ですよこれ。アホの番組になってますよ今。まだ笑ってますよ。いやこれが1ゲームです。本当に、お、これ当たってますよ。あの中断リップで煽る時点で激アツなんですけど、これもう7止まってますし、はい、これジャッジメントまたもらったんで、またループストックが、これはいいですね。まあ、今のだったら全然今のところで中断で吹いてる。これいいぞ、乗ってきた。乗ってきた。これスマイルダウンを聞いてるのかな、もしかしたら。なんだよ、見たよ。50、まあでも、うん、これはいいでしょう。いや今のでかかったですね。これでまたプラス域に持っていけそうです。よっしゃ、乗せ以上だ。おーしょ、3桁いかねえかなこれ。ありますよ、いくよ、あっし、惜しい。なんだろう、思わせぶりにお買いったんでしょうね、1000ゲーム過ぎで。あれが超謎、特に何も引いてないような記憶なのに、記憶の中では何も引いてなかったの。これ最悪の最悪、本当のもうベストオブ最悪だと20万負けあるよ。15はちょっと見えてるからね。
背中がうっすら相当先だけど、ただ見えてはいる。その先のレジェンドが、まあ、いますからね。20っていうレジェンドが、ゼッケン20のレジェンドランナーがいるんで、ありえるな、俺そこに追いつける、伝説になれるかもしれない。いかがですか？笑顔、笑顔なんかもう当の昔に失いましたね。マリモさんがね、えらい目にあってます。ちょっとよ、まずいですね。2号車に乗車してからただ座ってるだけでした。いやもう中竹さんのも見てて、繊維もうちょいで行くねっていう風にはなってたんですけどね、ちょっと声かけられなかった超えちゃいましたよね。昨日すごい負けてたんですよ。で最後天井単発食らってやめてる台だったから、慈悲があればないんだよ俺もね、分かった最近パチスロ特にゴッド系はお慈悲の心なんかない。クソ台の据え置きですわもう。ちゃんとかぶって あいけね、鉄道マン魂をいけねでもあれですよね、中竹さんはこの2号車良かったですよね、うん、まあミッションはクリアできませんでしたが、スマイル打法開発してから調子が上がってます。スマイル打法ね、いや そんな感じで思うでしょ。意外とですよ本当に。俺スマイル打法やってループストック今当たってますから。え、2人とも。はい、さあ俺も笑顔失ってた。最初お酒狂ったのかなと思って俺見てたんですよ新しい打法思いついたんだよって言われて、いや意外とやってみるもんですよ。昔から言われてるじゃないですか、ね、でもちょっと待って、ね、そうそう、ちょっと今1200ぐらいなんですよ、うん、下手にスマイルしたら今笑わない方がいい。今は絶対笑わない方がいい。ダメでしょ、はい、今7万5000ですよもう。いやでも行けばね、天井まで行っちゃえば、行った時も笑いまくってれば、あそっから、ね、80% で。到達ゲームの前から笑った方がいいですね。なるほどね、あ 80% そうですね。どうしますそれの3ゲームぐらい前でズバババって言ったらだから笑うタイミングは本当に気をつけてくださいよ。うん、ありました、はい、絶妙なところで笑った方がいいですね、はい、まあでも、はい、まあ、まだクリアはならず、この2号車誰も、はい、とりあえずじゃあ3号車に向けて、はい、頑張りましょうよ。はい、じゃあ中竹さんまたお願いします。それでは3号車では誰かしらミッションクリアしたいと思います、はい、それでは3号車に向かって出発進行。